星は大きさも重さも地球と瓜二つの惑星です。それなのにその素顔は想像を絶する世界でした。なぜこれほど違ってしまったのか。宇宙の不思議研究所、今日は金星を見ていきます。夕暮れの空にひときわ明るく輝く星を見たことがあるでしょうか。あれは星ではなく惑星金星です。月を除けば夜空で一番明るく輝きます。金星は地球のすぐ内側を回るお隣の惑星です。直径も重さも地球とほとんど同じ、まるで生き別れの双子のような惑星です。ところが探査機が分厚い雲の下を覗いた時、そこにあったのは想像を絶する世界でした。双子どころかまさに正反対の姿だったのです。金星の地表はおよそ460度、鉛でさえドロドロに溶けてしまう厚さです。太陽系で一番熱い惑星、それが金星です。不思議なのは太陽に一番近いのは水星なのに、その水星よりも金星の方がずっと熱いことです。距離の順なら水星が一番のはずなのに、熱さだけではありません。地表の気圧は地球のおよそ90倍、深い海の底のように全身が押しつぶされるほどの重さが絶えずのしかかっています。空を覆う黄色い雲は水ではありません。その正体は濃い硫酸の雫です。そこから硫酸の雨が降りますが、あまりに熱く地面に届く前に蒸発してしまいます。金星の空気はその9割以上が二酸化炭素です。地球の空気とはまるで違う重く分厚い二酸化炭素の毛布が惑星全体を包んでいます。この分厚い二酸化炭素が太陽の熱を閉じ込めます。一度地表を温めた熱が宇宙へ逃げられなくなる。これが温室効果と呼ばれる仕組みです。しかも金星ではこの温室効果が歯止めを失って暴走したと考えられています。熱くなるほど熱が閉じ込められ、さらに熱くなる。その果てが今の灼熱の世界です。これほど熱ければ水は液体でいられません。かつて水があったとしてもとうに干上がってしまいました。今の金星の地表に海も川も水たまり一つありません。金星は自転がとてもゆっくりです。そのため金星の1日はなんと金星の1年よりも長い。太陽が一度昇って沈む間に金星は太陽の周りを一周してしまうのです。さらに金星はほとんどの惑星とは逆向きにコマのように回っています。もし金星の地表に立てたなら、太陽は西から昇り東へ沈んでいくのです。本体はゆっくりなのに上空の雲はまるで別世界です。硫酸の雲は猛烈な風に乗ってわずか数日で金星をぐるりと一周してしまいます。この分厚い雲のせいで地球からは金星の地面を直接見ることができません。長い間雲の下に何があるのかは大きな謎でした。そこで探査機は雲を通り抜ける電波を使いました。地表に電波を当てて輪根帰りを読み取る。そうして雲の下に隠れた山や平原の地図が少しずつ描き出されました。浮かび上がった金星の姿は火山だらけの世界でした。溶岩が流れた跡や平たく広がる火山の平原が地表のほとんどを覆っていたのです。その火山の一部は今もなお活動している可能性があると考える研究者もいます。もしそうなら金星は今も生きている活火山の惑星ということになります。不思議なことに金星の地表には古いクレーターがあまり多くありません。これは比較的新しい溶岩がかつて地表全体を塗り替えた名残ではないかと考えられています。金星にもそびえ立つ山があります。マクスウェル山と呼ばれる山は地球のエベレストよりも高くそびえています。その高い山の頂はレーダーで見ると
麓より明るく光っています。冷えた高地で金属が霜のように積もったのではないかという説があります。金星版の雪化粧かもしれません。この過酷な地表にかつて探査機が着陸しました。しかしあまりの熱と気圧にどの機体もわずか 1,2 時間で通信を絶って力尽きたのです。それでも力尽きるまでのわずかな時間に探査機は貴重な写真を送ってきました。人類が初めて目にした別の惑星の地面、それは平たい岩がどこまでも広がる光景でした。その空は青ではなくくすんだオレンジ色でした。分厚い雲が光を柔らかく散らすため、地表にはっきりした影はできず、どんよりとした明るさが広がっていました。これほど地球と違う金星。でも最初からこんな灼熱の世界だったのでしょうか。実はそうではないかもしれないという驚きの考えがあります。はるか昔、まだ若かった頃の金星は今よりずっと涼しく、地表に液体の水の海が広がっていたかもしれないと考える研究があります。まさに2つ目の地球です。ところが太陽はゆっくりと明るさを増していきます。太陽に近い金星はその影響をまともに受け、少しずつ温められていきました。やがて海の水は盛んに蒸発し始めます。そしてその水蒸気そのものが熱を閉じ込める強力な温室効果ガスでした。ここから後戻りできない変化が始まります。水蒸気が増えれば熱がこもり、もっと海が蒸発する。するとさらに水蒸気が増える。歯止めの効かないこの連鎖が金星を一気に灼熱へと追いやったと考えられています。空へ昇った水蒸気は強い太陽の光で壊され、軽い成分が宇宙へと逃げていきました。こうして金星は水そのものを少しずつ失っていったのです。水を失った金星はもう二度と元の涼しい世界には戻れません。残されたのは分厚い二酸化炭素と硫酸の雲、そして鉛も溶ける灼熱の大地だけでした。この金星の運命は私たちに大切なことを教えてくれます。温室効果ガスが増えると惑星の気候がどれほど大きく変わりうるか、金星はその極端な実例なのです。同じ材料から生まれた双子がなぜここまで分かれたのか、金星を調べることは私たちの地球の気候をより深く理解することにつながります。とはいえ、わからないことはまだたくさんあります。金星がいつどんな風に海を失ったのか、その正確な道筋は今も研究者たちが追いかけている大きな謎です。その謎に挑むため、いくつもの新しい探査計画が動き出しています。金星の雲や大気をこれまでにない精度で調べ、地表の地図を書き直そうとしているのです。ある計画では、探査機が金星の分厚い大気に飛び込み、落ちていきながら空気の成分を細かく測ろうとしています。灼熱に届くまでのギリギリの調査です。別の計画では、上空を回りながら電波で地表を精密に捉え、火山が今も活動しているのかを確かめようとしています。金星の素顔がまた少し見えてきそうです。地球と金星は生まれた時はよく似ていました。その2つがなぜ正反対の道を歩んだのか、その分かれ道を確かめることがこれからの大きな目標です。灼熱の双子、金星。それは気候というものがいかに繊細で、いかに大きく変わりうるかを映す地球の鏡でもあります。今夜、夕空にひときわ輝く金星を見つけたら、あの美しい光の正体は鉛も溶ける灼熱に包まれた地球の双子なのかもしれません。そう思うと、いつもの空が少し違って見えてきます。金星は私たちの地球について大切なことを教えてくれます。今日の話が面白かったら
高評価とチャンネル登録で応援してください。次回も宇宙の不思議をお届けします。またお会いしましょう。